どうも、淡路のきのこです。出勤から55日経過、今日の温度は 17.9 度です。中の湿度は 80% です。今日は管理についてですが、この部屋の環境で今の管理方法じゃ湿度が多すぎるんじゃないかということで、新しい管理方法を提案というか実践していきたいと思います。結露したものと温湿度計が入ったものでやってみたいと思います。ちなみにこのカビの成長は一時的に止まってますね。このようにラップでもシートでもいいですが、下に清潔なものを敷いて木を置いて袋を上からかぶせる方法です。利点は水滴ができたとしても下にたまらずに乾いていくことですね。で、デメリットは考えてみたんですが、今のところは思いつかなかったので、これはかなりいい方法なんじゃないかと思います。はい、今日は以上です。154日後に浸水して椎茸を出す予定なので、気になった方はチャンネル登録をよろしくお願いします。あとグッドマークをポチッとしていただけたら、僕たちと椎茸の木たちが喜びます。質問はコメント欄へどうぞ。ではまた。